んまりだわ。あの時に寝てしまうなんて。ウリケ、またタバコなんか吸って。ええ、吸ってますとも。ウルリーケ、どうしたんだ。どうしたかですって、うん、そんなことまともに奥様にお聞きになれますの。ドクター・バウンガウトナー、1943年生まれ、仕事人間、部下80人、本庁の局長、我が国道路行政の最高の権威者、子供4人、母親にしっかり育てられ、成績は優秀、ただし問題あり、熱心なクリスチャン、信徒説教をさせれば並ぶものなし、水曜夜の聖書講座と日曜の礼拝は必ず出席、ことあるごとに祈る、そして現代における祈りのセミナーでは教区長にキリスト者の模範と称えられる。そうでしょ。シュワイツァー財団理事長、人々にパンを、運営委員長、教会の中のメディアの地区委員、育成課隊メンバーとソリスト、役員会議長、当地区副委員長および党幹事長、
邪魔者は情け容赦なく切り捨てる。おととい教会の青年部長マーティン・ツママンの首を切ったばかり。人類が福音の下で存続できるよ、東奔西走の毎日。際立った特徴、浮気をしたことがない。ただいま午前2時。バウンガートナー先生、ご清聴ありがとうございました。君、酒を飲んだのか。ええ、飲みましたとも。バウンガウトナー式の正義というお酒を25年もの間、何リッターも、いいえ、何トンも飲まされてるわ。麻薬みたいなものよ。昨日教会の牧師さんが言ってたわ。ご主人は若者たちの模範だ。青年部長の解任は正しかった。ご主人がよくやってくれましたってね。泣いてるのか。ウルリケ、なぜ悩みを話してくれないんだ。あなたに話す。人の話に耳を傾けたことあるの？自分の言うことしか聞こえないんじゃないの？自分のためだけ、自分の話を聞くためだけに喋ってる。自分は素晴らしいんだと確認してる。自分しか興味ないのよ。このうちは家庭じゃない。お化けのうちよ。バウンガウトナー先生の一日です。昼役所、月曜夜党会議、火曜夜教会の役員会、水曜夜聖書講座、木曜夜泊まりがけの出張、金曜夜聖歌隊、土曜当家教会の用事、日曜説教するときは。座ってくれないか、ウルリーケ。座りたいときには座りますよ、バウンガウトナー先生。で、日曜の信徒説教のときは、その前はいつも不機嫌。土曜の夜は原稿作りのための閉じこもり。日曜の午後は党のため外出。夜は夜で選挙活動の集会。ヨハネス、あなたって25年の間うちにいなかったも同然ね。まさか大げさな。あの子が17の時自殺未遂をしたこと知らないでしょ。フランク。ええ、いつどこで。青年部のスウェーデン旅行の時。なぜ黙ってた。あの頃あなた日曜ごとに信徒説教だった。邪魔するなっていつも言ってたでしょ。フランクも親父には言うなって言うし。あのツンマーとの最初の旅行の時か。ええ、あいつのせいだ。フランクは先導されて自分を見失ったに違いない。子供たちには何でも与えてきたじゃないか。そう簡単に決めつけないでよ。子供たちには何でも与えてきたじゃないか。そう何でも。幽霊パパのおまけ付きでね。ああ、実はイルマの様子がおかしいの。
鬱状態のようで心配なのよ。ウルリケ、愛してるよ。いや、愛なんて言わないで。許さないわ。でも本当に愛してるんだ。で、半年に一度そばに寄ってきて、挙句の果てに最中に寝ちゃうのよね。そうやって侮辱するんじゃない。あなたは侮辱しないの。君が冷静になったらまた続けよう。もう寝ます。ヨハネス、ずっと幸せじゃなかった。25年間一度もよ。どういう意味か分かる？祈りましょう。天に増します我らの父よ、願わくは男たちが全人類の幸福を考える前に、どうか妻や子供の幸せを考えてくれますように。主の恵みによってこの国で一番優秀な説教者の妻となったことを感謝いたします。子宝の授かりやすい体を恵んでくださってありがとうございます。おかげでヨハネスの子供を4人も産むことができましたわ。主の掟によって。恵み深い神よ、この難しい時に2人をお導きください。主は私たちを導くためにいつも私たちと共におられます。主は私は道であり真実であり命であると言われました。お恵みなしでは二人ともどうしようもありません。元のウルリー家に戻れるよう力をお貸しください。青年部長解任も主の力添えのおかげなの。それが今の私たちとどう関係するっていうの。妻マンはとても人気があったのよ。辞めさせようとしたからみんなの中で対立が起こったのよ。あなたの聖書の言葉を借りればね。どういうつもりだ。神を冒涜するのか。対立が起こると言われたのは主なんだよ。善悪をはっきりさせるということは福音に従うことなんだ。やめて偽善者。一体どうしたんだ。今までこんな言い方したことないじゃないか。妻マンのやり方が気に入らないのは彼が同じ党じゃないから、それだけよ。くだらんこと言うな。どうして彼を辞めさせようとみんなが騒ぎ出すまで手を緩めなかったじゃない。君だってあいつが教会を政治に利用しようとしたことは知ってるだろう。であなたはそんなことしないわ。侮辱するなと言っただろう。その上あいつはブランクさんの娘を妊娠させた。それが悪いの。ナターシャは17、ツインマは35だよ。それが罪だっていうの。二人は愛し合ってるし、それは二人のことでしょ。そんなわけにはいかない。ダメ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 なんダメだ。青年部長は手本でなきゃ牧師のようにね。そう、あなたはお手本。あなたって25年の間トンネルの中で暮らしてたみたい。また変なことを言う。人生のことちっとも分かってないわ。あなた気づかない？自分は何でも知ってる。自分は正しいと思い込んでるあなたのおかげで私潰されそうなのよ。どういう意味だ？潰されそうなのよ、ヨハネス。もうどうかなりそう。あなたの勝手な思い込みのおかげでうち中みんな迷惑してるのよ。いつも大きい顔してるけど本当は女房の扱い方一つ知らないのよ。何度言ったら分かるんだ。人を侮辱するのはやめろ。妻マンを辞めさせたのはやっぱり汚いことよ。そんなことはない。あいつはナターシャとのことよりもっとひどいことをやってるんだ。過激な政治活動さ。ロックアウト、座り込み、ストライキ、原子力反対、性教育、そんなことばっかりに興味を持ってるんだ。
それと主の福音とどう関係するっていうんだ。大体祈ったことなんか全く何にも分かってないのね。私彼が若者たちと一緒に祈ってるの見たし聞いたわよ。祈った？フランクと一緒に参加したのよ。そう、君も一緒に。じゃああいつが何を思って祈りと言ってるか分かってるだろう。社会に対する扇動さ、許せないよ。教会としてはツインマンのやっていることは福音とは関係ないよ。もう一度言っとくけど、あいつは危険だ。キリストではなくて不法労働者を守ることばかり話している。もうやめよう。あなたは正しいわよね。何が言いたいんだ一体。あなたっていつもこうなのよ。ウルリケ、もうやめなさい。実にくだらん。落ち着いて思い出してごらん。ん？この間の夏休みの旅行楽しかっただろ。こんな綺麗なアルプスは初めてだと喜んでいたじゃないか。そりゃ君の言うこともわかるよ。確かにいろんな役を引き受けすぎて出かけてばかりいたことは認めるよ。だけどシュワイツァー財団のことは君が勧めたんじゃなかったかな。役員会議長になった時だってとても喜んでくれたろ。まあそうだけど、うん、子育てのために仕事を辞めろと言ったこともないよ。そんなこと問題にしてないわ。あの時ベビーシッターを雇う方法もあったのに、家庭を選んだのは君の方だったんじゃないのかな。ん？その方が子供のためにいいからって言っただろ。まあそれは君の言う通りだった。よかったと思うよ。間違いなくあのまま病院勤務を続けていたら、確かに子供たちはどうなっていたのかもわからないしね。子供を育てるのには父親のサラリーでは足りない家庭もあるけど、その点では不自由させたことはないしね。ともかく働きすぎたとは思うよ。正直言ってフランクのことはショックだった。いくら本人が嫌がっても話してほしかったね。自殺未遂だなんて。なんと言っても私は父親なんだよ。ツメマンのことだけど、君は彼のことよく分かってないよ。あれは実に問題だよ。だからといって我々が喧嘩することもないがね。それにしてもツメマンを辞めさせたのはみんなの意見なんだから、牧師と役員のほとんど。ほとんどだなんて。多数ですだよ。バウンガートの博士お気づきでしょうか。バカ丁寧な言葉はやめなさい。あなたの前にいるのは生き物だってこと考えたことある？私の体は庭の木と同じで、丁寧に手入れしないと枯れてしまうわ。私は女なのよ。説教上手のバウンガートナー博士はローマ書13章をこじつけて権威を振りかざし、それに民主主義を絡ませて正当化して理想の世界を作り上げるとは実にご立派ですこと。
あの人を愛してるのにどうしてわからないんだろう。どうして教会はあんなに教養のある人を愛することのできない偏屈者にしてしまったのかしら。どうして。ローマ書13章って一体どうしたんだ。それにしてもあんなに荒れるなんて、私が何をしたって言うんだ。あのひどい文句、何のことだ。主よ、私が仕事でも家庭でも一生懸命あなたの掟を守ってきたことはよくご存知のはずです。聖書講座学科夜の思い。あなたは麗し、誰よりも私は幸せ。あなたを愛す。あなたの姿は夏目足。豊かな胸は花の香り。野心に登って倒り、かぐわしき甘い果実、あなたのちぶさは熟れたぶどう、その胸にうずくまり、喜び大いにあふるる。ごめん、そんなつもりじゃ。
すまなかった。あなたってすごくカッコつけるのね。聖書を自分に都合のいいように解釈してる。神までも自分のために利用してる単なるエゴイストよ。死後の審判があるんなら有罪に決まってるわ。そして永遠にエゴイストの地獄に落ちるのよ。ところがあなたが辞めさせたリーダーの妻マンがきっとあなたに手を差し伸べてくれるわ。もしかすると弁護に立ち上がるかもしれない。あの人は本当は悪いやつじゃないと言ってくれるかもしれない。